今日は近況報告をします。大きく分けて進路についてと国体について話そうと思います。で、今大学4年生の夏になるんですけど、まだ卒業後の進路は確定してなくて、オリンピックを目指すっていうことは決まってるけど、確証のある競技の継続方法はまだ不明確な状況です。国体についてなんですけど、自分のウィンドサーフィンの競技力っていうのをもっと試しておきたいって思って、で、そのために上の代の先輩たち、まだウィンドを続けてる先輩たちとレースができる環境っていうのが国体しかなくて、で、だからそこに出てみて自分がどの程度のレベルにあるのかみたいなのを知りたいなと思って、今年の2月に興味が出ました。で、そっから実は時間が経って5月ぐらいに人のつながりがあって、まあ、道具が準備できそうだったりとか、やろうよって言ってくれる人がいたりとかっていうのがあって、たまたまやれることになりました。で、そのやれることになるなったんですけど、ただ予選まで、県の代表を決める予選まで2ヶ月しかないっていうところとか、その IQ フォイルを練習する強化練習会っていうのも自分のホームゲレンデでちょうど始まったタイミングだったりとか、フォイルをやる上で増量してて、まあ、国体艇をやるには、まあ、あんま向いてないみたいなっていう体づくりを始めたところでもあったから、だいぶ迷ったんですけど、悩んでたらショップの人に、なんかお前は考えすぎだみたいな感じで言われて、その一言もあって、じゃあとりあえずやってみるかと思って始めましたっていうのが、まあ、経緯みたいな感じです。で、その7月の22から23日に神奈川の逗子で国体選手、栃木県の国体選手を決めるレースもあって、で、そこに出て勝った場合に栃木県代表の国体選手となることができます。で、そこに、代表になったら10月の6日から、11日に鹿児島で行われる鹿児島国体に出場します。今の近況としてはこんな感じです。